左から、なにわ男子の長尾謙と、道枝俊介、AA グループ、関西ジャニーズジュニア、の正門義則、小島健イコール東京、後楽、撮影、中井誠。なにわ男子の道枝俊介、21、長尾謙森、21、が23日、東京ドームシティで行われた女性ファッション誌、セブンティーンの恒例イベント、セブンティーン夏の学園祭2023に登場した。1000人の観客が見守る中、セブンティーンモデル25人らが出演するファッション。昭夜桜坂46のライブなどを開催。スペシャルゲストとして道枝、長尾のほか、ジャニーズジュニア、AA グループの正門義則、26、小島健、24、も出演。爽やかな白シャツ姿で登場した道枝は同雑誌との関係について、2020年から連載でお世話になってるんです、と説明。長尾は、連載して3年。始まった時は現役高校生だったけど、どんどん現役じゃなくなって制服もコスプレになってしまった、と苦笑した。この日は、デビュー前から親交の深かった AA グループと、お互いの代表曲、ウブラブ、ウブラブ、ファイヤーバードを交換してサビ部分のダンスを披露。レアなパフォーマンスで会場を熱狂させた。17歳の思い出について小島は、人生で一番楽しかった。このメンバーと楽屋一緒だったりしてね。ミッチーとポテチ食べながら映画見てたけど、ミッチーが食べ過ぎて喧嘩したりした、と秘話を暴露した。